啓発セッションパート1に参ります。がんに関わるさまざまなテーマについて話していきます。今回のテーマは臨床試験 e プロです。はい、これはもう綾世代のがんの方や小児がんの方もね、はい、我々血液がんもそうなんですけれども、うん、臨床試験とか e プロとかって、うん、もうほとんど聞いたことないと思うんですよ皆さんは。ね、だけれどもあれがん患者はね結構聞くんですよね。あ、臨床試験とかですか？聞きます聞きます。そういうのはやっぱり病気するとねそういう話になるんで、うんうん、皆さんとともにですねご存知ないかも一緒に、うん、学んでいきたいと思います。はい、はい、そしてこのセッションのゲストをお迎えいたします。オンコロライブのアカデミア共催 NPO 法人西日本がん研究機構から理事長の中川和彦先生、そして東北大学大学院医学系研究科医学部医学統計学分野教授の山口拓弘先生にご登壇いただきます。先生よろしくお願いします。お座りください。ありがとうございます。お忙しい中ありがとうございます。よろしくお願いいたします。お願いします。いやもう早速ですけれどもまずは中川先生から、自己紹介お願いします。はい、西日本がん研究機構の理事長をやっております中川和彦と言います。西日本がん研究機構というのは、まあ、たくさんの臨床試験、まあ、あとこれから説明するんですけども、うん、それをプロモートしているというか行っている団体です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山口先生お願いします。はい、東北大学から参りました山口と申します。私の専門医学統計学分野と申しまして臨床試験で特にですねデータの解析とかですねあとは今日ご紹介させていただきます e プロのいろんな方法を開発したりとかそういったような研究を行っております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ではまずは臨床試験という、はい、こちらのテーマを少し考えていきたいんですが中川先生臨床試験というのはどういうものを言うんでしょう。はい、そしたらスライドをちょっと出していただきましょうか。はい、臨床試験って何かという質問ですね。難しいんですけれどもものすごく簡単に示しますと、まあ、人を使って、まあ、患者さんを使って、治療法を比較して優劣を決めることだということなんですね、うん、はい、でここに書いているように普通これが最終の 決勝戦のところを描いているんですけれども標準治療というのは今までの一番いい治療こういう患者さんになったらこの治療が一番いいですよと言われているような治療をのことを標準治療と言います。そして、まあ、それが不十分であればもっといい治療を開発したいというのは心情ですよね。で皆さんもそれを求めていらっしゃる。だそういう治療法の可能性がこう出てきた新しい治療法 A というのと標準治療ともうヘッドツーヘッドと言いますけれども1対1でもう直接比較して優劣を決めるんだということです。そしてこのチャンピオンシップ決勝戦に勝った方が新しい標準治療になるというそういうものなんですね。だからこれものすごく重要なんですよですね。でこれはつまり新しい治療法ということはもしかすると危険かもしれないってことですか。そうですね、そういうこともあります、うん、ですからまあここには書いていないんですけれどもこの決勝戦に出るためには安全性とかいや標準治療よりもいや勝る可能性があるよねっていうそういうコツコツとした臨床試験がたくさん積み重ねられているんです、はい、そしてやっとこのラウンドにですね決勝戦に出場することができて、うん、この直接比較試験というものをやるんですね。この土俵に上がるわけです。これ患者さんにとってはその今受けている、まあ、標準治療という健康保険内で決まる一番いい治療法よりもいい治療を受けたいから私に臨床試験やってくださいって頼むことはできるんですか。もちろんです。あ、そうですか。ぜひ参加してほしいわけですよ。むしろそういった積極的な方もお待ちしているという、はい、もちろんです。あ、そうすると新しい薬の開発につながっていくわけですね。そうです。 ですからたくさん臨床試験って行われているので、ぜひ自分の関心のあるというか自分がかかっている
病気の臨床試験がどんなふうに行われているのかということについてはいろいろ探ってほしい。多分先生の方からなんかそういうアナウンスというのはあるんじゃないですかね。この後、はい、ご紹介させていただければと思います。ただどんな臨床試験をやっているのかって患者さん我々サイドからするとなんか調べようがないというか、うん、ちょっと分からないね。そうそう、どうすればいいのか。情報を、どうするんですか。そうですね、それがオンコロですね。あ、そっか。この主催者であるオンコロさんがサイトを見ると、そうです、ホームページで非常に分かりやすくどんな臨床試験が今行われているか、はいはいはい、いやこういう特徴のある患者さんに対しては、うん、この臨床試験は、うん、すごく期待が持てるんじゃないかとかいうようなことを、うん、そのホームページを見ることで、患者さん知ることができますので、はい、ぜひ、ご活用いただきたいと思いますね。で、まあ、実際にこういうことでなんか簡単に標準治療を上回る新しい薬ができるとも思わないので試行錯誤の繰り返しなのかなという気もするんですが。そうですね、過去を見ますと例えば1990年代ですと、もう地上のあらゆるものの中から、海の中から、木の花、幹、いろんな自然界から新しい物質を探知しては、それが抗がん剤にならないかということでたくさんそういう臨床試験が行われたんですよ。だけどほとんどまあ最初はこれそういう新薬が見つかったんですけれども、1995年以降はもうほとんどそれを凌駕するようなものは見つからなくなった。じゃあもう20年以上その時からの治療法でが標準治療になってる。そこでですね、そこでやっぱりやり方を変えないといけないということで、じゃあ一体なんでこういう患者さんはがんになったのか、でそういう特徴を調べることで有効な薬剤を確率高く見つけることができるような方法に切り替えたんですね。でそれが今ご存知の方がいらっしゃるかどうかわからないんですけれども、がんゲノム医療。遺伝子レベルの。そうです、がんは遺伝子の病気なんです。だから遺伝子を調べるとあなたのがんができた原因が分かる、まだ全部は分からないですよ。でも一部分ではそういう原因となっている遺伝子異常が分かるんです、そうするとですね、その異常に対応した分子標的薬というのが作られると、これがとても効くんです。そうやって、こう臨床試験を経ながら新しい薬ができていくという、確かに、でそういう手法が変わったために、今まではもう連戦連敗だったものがどんどん新しい有効なお薬が確率が高く出てくるようになったというのが今なんですね。でもそれ本当にそうやって、いい形でね、薬が開発されるってことは、血液がんもそうですけれども、やっぱり小児がんとか ASD のがんの皆さんもとても福音でございますので、ぜひとも先生頑張っていただきたいと思います、次のテーマにちょっと言ってもいいでしょうかね、もう時間がないのかな。次のスライド、まだ1問あったんですね、中川先生のスライドがじゃあ説明。それでですね、これ臨床試験というのは何が大事かというと、信頼感を得るということが大事なんですよ、データが出ました、だけどこれは本当かなっていうふうに思われたらもう世の中の不安を煽ることになってしまうので、この出たデータは確かにこれだけのことがあるんだったら信頼感があるなというふうにしなければいけないんですね。でそのために一番大事なのはこの最後の決勝戦では、主要評価項目、これは証明、この試験で証明するのは一つだけなんですよ。ご存知ですか。何百人という患者さんに加わっていただいて、そしてこの試験でこれはだいたい500億円ぐらいかかるんですよ。ものすごいお金をかけてこれをやるんですけれども、それで明らかにするのは一つだけ。何でしょう。がんの場合には、多くは生存期間を延ばすとか、それから
効いている時間、再発までの期間を伸ばすとか、まあ、そういうふうなことでを、まあ、これがもうこれできちんとして証明できるかどうかっていうか一発勝負なんですね。ですからそういうふうにな、まあ、仮定といいますけれども仮説がきちんと立てられているのか、それからルールがあるんですね。ルールっていうのはそこの赤いところに示していますけど、臨床試験のルール、法律であったり、それから省令であったり、まあ、その臨床試験のタイプによって違うんですけども、もうあらかじめ、提示されているルール、これで私たちはやりますということを宣言してやることが必要なんです。このルールは規則がもう細かく定められていて、本当にそうですかというふうなことが問いただされたときには、その記録が終えると、こうですよと示すことができることで信頼感が得られるというものなんですね。そうですか、はい、まあ、でもこうやってみますと本当にいろんなものを乗り越えて新しい薬もできていくという、その一つとしてこの臨床試験というのがあるというね、実際の患者さんの体を使ってやっていくという、もう大変だということが分かりました。こういう信頼性を保つために莫大な費用がかかる、はい、ということなんです ね。今世界中一緒にやりましょうというふうになっているので、はい、それもお金がかかる理由ではありますね。ありがとうございました。さあ続いて、はい、e プロなんですけれども、そうです、ね、これ山口先生、 e プロとはなんかスマホを使ったりするような患者さんからの何かこうアクションだって聞いたんですけれども、はい、そうですね、ぜひスライドをちょっと出していただければと思います。お願いします。はい、e プロ、まあ、横文字で E で PRO ですね。で PRO っていうのはですね、お医者さんとかが患者さんを実際評価したりとかですね、症状を見たりってことではなくて、患者さん自身がですね、ご自分の健康状態とか自分の症状とかを、まあ、医療者の方とか家族とかに伝えるというのが PRO です。で E はエレクトロニックの E で、それを、スマホとかですね、携帯とか使ってでリアルタイムに伝えるって、これを e プロっていうふうに呼んでいます。先ほどちょっと臨床試験のお話ありましたけど、臨床試験でも多分いろんなデータ取るかと思うんですけど、まあ、多くは、お医者さんとかですね、医療者の方とかが見てですね、で評価したりするものが多いかと思うんですけども、そうではなくて患者さん自身がご自分でですね、いろいろ自分の症状とかを、まあ伝えるっていうのが e プロということ、それを電子的に伝えるっていうのが e プロってことになります。はい、次お願いいたします。で最近なんでですね、こういったような e プロが大事かって言われてきたかというところなんですけども、ですね、これちょっと見に、ちっちゃくて見にくいんですけども、ですね、横軸がまあちょっと、時間だと思っていただいて、縦軸がまあどれぐらいその症状を、まあ、訴えてるかっていう、そういう値だと思ってください。で例えばですね、食欲低下って分かりますかね、はい、ですね、これで、ですね、オレンジの方がですね、これ患者さんが訴えた結果なんですね。で青い方っていうのが医療者の方が患者さん見て、でこの人食欲低下してるだろうっていう、そういう結果なんですね。で全然違いますね、全然開いてますよね、うん、ですね、患者さんの方が食欲低下を訴えている、はい、訴えているんですね、うん、で例えば下のですね、嘔吐、これ吐き気とかですけど、これに関してはまあ回数とか聞いたりするんで、まあ、そんなに開きは多くない、ね、まあ、ただ開きがあるってことは分かると思うんですけど、ですがこういったようなデータがたくさん出てきてですね、やっぱりですね、すいません、医療者の方の評価だけじゃなくて、やっぱ患者さんがですね、直接評価すべきであると、医療者の方っていうのはちょっと過小評価しやすい傾向にあるということ で、 です、ね、でこういったような、まあ、データが出てきて、で e プロ、プロ e プロの重要性っていうのがだんだん示されてきた。いや、これは分かりますよ、はい、私も患者だったんで、先生から何聞かれてどうですかって言われて、いや大丈夫ですって、とりあえず自分のことを大げさによりも我慢しようと思いますんで、そんなに正しくもうゲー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 大変なんですとは言わないで、まあ、なんとかなってますっていうのが昭和患者の代表的な、そうですよ、ね、考え方だし、私も昭和患者としてのあり方なんですけどもそれだとやっぱりうまくいかないってことですね。そうですね、素直な、はい、正しい痛みとかそういった症状をちゃんと伝えるためには
スマホを使うといいってわけですか。スマホを使ったりするといい、ということですね。で実際の、まあ、どういうふうにあれです、ね、入力とか訴えてもらえるかっていうのは次ですね。これ例えば入力画面になってましてですね、例えば左から2つ目とかを見ていただくとですね、ちょっとちっちゃいですね、これ、ですね、棒グラフになってます。そうですね、一番いい健康状態が一番上で100 で一番下が最も悪い状態ですね。これまあ患者さんによって違うと思うんですけど、これをチェックしてもらって、これ患者さんが自分で入力するわけですね。そうですね、私は今どれぐらいのレベルにいますよって、はい、入力するとかピッとあの押していただいたりすると、まあ、数字が出てきたりします。これは先生に聞かれたら80って言ってる人が正しく50って入力しますよ、はい、絶対そうなりますよ、はい、先生関係ないんですもん。そうですよね、自分でスマホで自分のスマホに入れるんですよね、はいはい、あ、それ正しい評価出ますね、ですね。あとは、一番左のやつはこれ自分の活動での、まあ、現在の状態とかで、まあ、問題ないとかですね、少し問題があるってあの項目になってますから、これもですね、まあ、あの医療者の方見てるとですね、まあ、あの少しこういいふうに答えるとかですね、患者さんなかなかご自分の真の状態っていうのをですね、医療者の方はなかなか評価していただけなくて、やっぱ患者さんが自分でつけることによってですね、やっぱその患者さんのまあ本当の姿っていうのが分かるってことですね、でもそうやって、まあ、臨床試験もしながら患者さんがじゃあどういうふうなことを思ってるかってことを正しく知るってことが、はい、いろいろなものの開発につながっていくってことになるわけですね、そうですね、もちろんあの今日紹介したからって言って別に医療者の評価が全然必要ないってことではもちろんなくて、はいですね、例えば痛みなんかとかですね、先ほどの食欲低下なんかってやっぱ主観的な症状とかっていうのはやっぱり患者さん自身がですね、ご自分でまあ伝えていただいた方がいいということです。これ海外の方が進んでるみたいですね。はい、そうですね。で今ご紹介いただいた、まあ、次お願いいたしますですね。でこれ海外でですね、実際これ e プロを利用したグループとですね、利用しなかったグループでですね、で e プロを利用した方はまあですね、症状出たらあのスマホとか使ってですね、で、両者の方がそれをまあ知ってですね、でいろいろあのサジェッションを与えたり指示したりとかですね、でePロ使った群と、使わない群でですね、これあの、線が高く上の方にある方がよりあの長生きできるっていうグラフなんですけれども、オレンジの赤い方ですね、こっちがePロ使ってる群ですね、使わない群に比べて、まあ、その生存期間にまあ差が出ちゃったって、まあ、これものすごいデータですね。そうですよね、ですね、なんかこれどんどん実現化していった方がいいですね。まだそこまで日本は至ってませんね、はい、そうですね、まあ、これから、はい、あの臨床試験あるいは、まあ、特に日常臨床とかで使ってどんどん使っていただけるようになってくるかなと思います。で最後なんですけども、でですね、実はですねあの今日 あの司会のお二人にですね、ぜひこういったようなeePロあの普及啓発したいということで、あのお二人にご参加いただいてご協力いただいてですね、あのビデオを作らせていただきました。これ YouTube で見れますので、そうそう、ぜひですね、ぜひこれ分かりやすくね、はい、あのね、ePro 笠井慎介で検索すればすぐ出てきますんで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ぜひぜひご覧ください。いただきたいと思います。ありがとうございました、はい、ありがとうございます、ということで、やっぱりこう臨床試験とかePro とかね、これからの新しい医学のためにさまざまなことを先生方もやってらっしゃるということで、よく分かりましたんで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは以上をもちまして、啓発セッションパート1臨床試験ePro を終了いたします。ありがとうございました。